どうも、なおちんです。ペルソナ3やっていきます。よろしくお願いします。さあ、今日はアリスがレベル99になりましたので使っていきたいと思います。アリスやっぱりね、強い。むちゃくちゃ強い。何が強いかってこれですよね。死んでくれる、即死魔法なんですけども、これに無の成功率アップがつくと、ほぼほぼ必中で、雑魚敵を殲滅してくれるんですよね。ものすごく役立つ。ただ、ボス戦では、効かないみたいなので、その時は、ルシフェルを装備して、明けの明星で戦ってます。まあ、雑魚戦での強さは、アリスはもう最高ですよね。ちなみに、アリスの作り方は簡単です。ピクシー、リリム、ナルキッソス、ティターニア、この4体を合体させると完成します。ちなみに11月28日ですね、3週目をやってます。で、コミュニティも、いい感じだと思います。もうほぼほぼマックス近くまで行ってるので、今回は全てコンプリートできそうですね。コンプリートすると最強のペルソナが手に入るんですよね。まあ、戦っていきましょう。もう雑魚戦は本当に楽勝。これで多分耐性がある程度あっても倒せるんじゃないかな。ものすごく通るんですよね。無効と吸収と反射がついてるとさすがに無理だとは思うんですけども、まあ、あの軽減ぐらいだったら全然通るんじゃないでしょうか。おお、ナイス。で、今177回ですね。で、雑魚と、宝箱は極力倒すようにして、クエストをクリアするようにしてます。これ効くかな。効くでしょう。はい、強すぎる。で、ちょっとね、スキル構成がいまいちかなと思うんですよね。SP が40使っちゃうので、半減するやつ、もしくは倒した後に回復するやつ、それを入れたいっすよね。うん、ちょっと連発するとほんとすぐに SP 枯渇してしまうので、この SP 問題っていうのはちょっと解決しなきゃいけない。とりあえず勝利の息吹を持ってるので入れときましょうか。なんか全て揃ってから入れようかと思ったんだけども、もう入れていこう。で、どれを削るかとなると、まあコンセントレートとか多分いらんよね。死んでくれるのみしか使わないので、なのでエイガオンとかメギドラオンとかは多分使わないでしょう。もうここら辺から削っていこう。 OKOK。 もうとにかく SP 効率を良くしましょう。となると大気孔とかを入れててもいいかね。もう大気孔入れて、もう完全に SP が枯渇しないような感じでいきましょうか。大気孔と中気孔って、これ重複するかな。重複するんだったら、メギドラオンのところにもう入れちゃっていいよ。メギドラオン使わないもん。 OK。 これどうすか。無度成功率アップと勝利の息吹、光無効に、マハタルカ王と中気孔大気孔食いしばり死んでくれる。お、結構理想的かな。さあ、どうでしょうか。あ、中気孔と大気孔は重複する。するする。ああ、いいね、いいね。で、死んでくれるを使うと203になるでしょう。で、これで倒し終わった後にどれぐらい回復するでしょうか。枯渇しない感じだったら本当にいいんですけどね。むしろ回復する。うん、中気孔大気孔もついてるんで、むしろ回復していきますね。いや、
これ中気功大気功いらないかもね。うん、これいらないな。あの応答スキルを2つ入れていった方がいいか。まあまあまあ、とりあえず今度はやりましょう。でボス戦ですね。ボス戦はもちろん効かないんですよね。効かないのでこういう時にはルシフェルに変えて明けの明星で、やっていってます。オートで攻撃力が上がるようにしてるので、まあ、交代しても小ダメージを出せる。おーおーおー、いいね。めちゃくちゃ強えじゃん本当に。はいはい、ということで今日はアリスがレベル99になったので使っていきました。やっぱりね、雑魚戦ではアリスが最強です。マジで強い。うん、で SP 効率も、今回良くしたのでさらに使い勝手が良くなったと思います。皆さんもぜひアリス使っていってくださいね。ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。